なんか届いたんですが、注文したからなんですけど、焚き火台です。これで焚き火をする予定はなくて、主に炭を燃やそうと思っています。寒いんで暖を取るのと、ついでに肉を焼いて食べたらうまいんじゃないかということで買いました。早速開けて組み立ててみようと思います。こんな感じで組み上がりました。予備の網がついていて、収納バッグもついています。